私もそうだが、結論から言うとで話を始める人に、結論から言えている人はあまりいない。ラグビーボールのような感じで、内容を2点3点させながら、大体において人は相手にお話ししてしまっている。結論から言うという文句は、相手に伝えたいという自分の気持ちを、ただ単に強調しているのに過ぎない。結論から言うとで話を始めてしまっている自分や他者に気づくたび、何とも言えない恥ずかしさがこみ上げる。私は細心の注意を払いながら、結論から言うという文句を飲み込み、要点を整理して、わかりやすい順番で混乱させることなく、相手に結論を伝えていく。